Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. Today, I would talk about the answer to Himiko and the answer to disc mirrors. 日本語版は9分31秒後からです。 And in this story, I would give you the answers, very exactly the answers to this mirror.Which is, they say, is to be said, to have been said that this has been carved and left by Himiko. Because this is not a mirror, this got a lot of secret. I'll show you one of the examples. I say that this is a kind of sort of computer device, like a device like a computer, a small computer. And watch this fact first. Look at this hemisphere in the center of this mirror. Wiseman said, just seeing is believing, and I'll show you how it is. Maybe you will be surprised to know this fact, because this is the evidence, quite physical evidence of the aliens. Have a look at this part of this map. Okay, here.Ladies and gentlemen, this is one of mirrors called Dokyo or Bronze Mirror in Japan. Japanese archaeologists regard them as just mirrors, but they are not just mirrors. They are simple astronomical calculators. Over hundreds of such bronze mirrors have been discovered in Japan, and one of them is this bronze mirror. In the Meiji era, it was found in the Nagamochiyama burial mound in Osaka and moved to the United States in the Meiji era. Now, this bronze mirror is in theBoston Museum of Fine Arts, USA. The center of this bronze mirror is an accurate relief engraved map of the Arctic Ocean. Please carefully compare it to the actual photo. However, in the bronze mirror, the darkest part is the ice sea or ice. If you exclude this black part and compare,You can know that the two are exactly the same. In the land area that is now Russia, even rivers and wetlands are accurately represented. これは日本で銅鏡と呼ばれている鏡です。日本の考古学者はこれをただの鏡と位置づけていますが、ただの鏡ではありません。簡易天文計算機です。こうした銅鏡がこの日本では
数百枚以上見つかっています。で、その中の1枚がこの銅鏡です。明治時代に大阪の長持山古墳で見つかり、同じく明治時代にアメリカに渡りました。現在この銅鏡はボストンミュージアム・オブ・ファイン・アーツに所蔵されています。この銅鏡の中心部には北極海の地図が正確に浮き彫りで彫刻されています。注意深く実際の写真と比較してみてください。ただし銅鏡の中で特に色の濃い部分は氷塊です。その部分を除外して比較すると、この両者は全く同じであることがわかります。現在のロシアになっている陸地部分には川や湿地帯まで正確に表現されています。広し林、浜松シティ、ジャパン。
Hiroshi Hayashi, we present you a video forum on ancient mysteries and wonders of the world. Today's story is about a map of Arctic Ocean engraved on a dokyo, or literally it means bronze mirror in Japanese. They say it's just a mirror and it hasn't got further meaning of it, or the patterns on the reverse side of them are just some sort of decorations. Wikipedia explained about bronze mirrors as follows. Bronze mirrors were produced in China from Neolithic times until the Qin Dynasty, when Western glass mirrors were brought to China. Bronze mirrors were usually circular, with one side polished bright to give a reflection, and the reverse side with designs. I, Hiroshi Hayashi, however, have got a quite different idea about Dokyo, or bronze mirrors. 銅鏡は鏡だという、ただの鏡であると。そして鏡の面がですね、表。いろいろな模様が書いてある面が裏。裏は裏。裏の模様はただの模様。模様は模様。意味はないと。が本当にそうでしょうか。例えばここに一枚の銅鏡があります。大阪府の長持山古墳で明治時代に発掘され、現在はマサチューセッツ州のですね、ボストンミュージアム・ファイン・ファイン・アーツですか、ボストン美術館に所蔵されている銅鏡です。明治時代にアメリカに流出した銅鏡と言われています。当時、詳細図をですね、記録にして残していた人がいて、それで長持山から流出した銅鏡と分かったそうです。で、その銅鏡の中心には28個の半円が刻まれています。28個です。よく見るとその半円も大きなものから小さなものへ、さらに小さなものから大きなものへと順に並んでいるのがわかります。月です。月です。となるとその中心部にあるのは地球ということになりますね。地球を取り囲んで月が28個並んでいるというのです。大きな半円は満月、小さな半円は新月ということになります。で、私がそれを調べているとき、私はその地球が北極海の地図と一致しているのを発見しました。つまり、その銅鏡のですね、中心部が北極海の地図と一致しているのを発見しました。似ているとか似てないとかというレベルの話ではなく、写真のように正確に一致しているのを発見しました。それについてはすでに3年前に動画にして発表しましたが、ここではもう一度、実際の写真と簡単に比較してみますので、どうかご覧になってください。大切なことは、ご自身の目でそれを比較し、ご自身の力で、まあ、判断なさることです。が、注意していただきたいことがいくつかあります。まず、銅鏡の地図は、錆ではないということです。まあ、よくね、錆ではないかというふうに、まあ、考えられる方が多いと思いますけども、錆ではないということです。この長持山古墳から出た銅鏡には、錆らしいものはほとんどありません。銅の純度が高い、あるいは保存状態が良かった、などがその理由として考えられます。次に、銅鏡の中で、特に色の濃い部分は、黒い部分ですね、氷、海氷、もしくは雪と判断してください。さらに重要なことは、銅鏡の地図は特殊な方法で彫り込まれているという点です。まあ、浮き彫りであるということの他にですね、よく考えてみてください。銅鏡の中心部は半球体でしょ？その半球体をその上部から見て、その状態で北極海の地図と一致するということは、私たち人間が通常に使っている地球儀とは全く違ったコンセプトで作られているということです。もう少しわかりやすく説明しましょう。例えば、人間が使っている地球儀では、その平円部ですね、周辺部では地図が圧縮されます。例えばオーストラリア大陸でもですね、そうした状態で見ますと、紐のように見えます。が、銅鏡の地図は、真上から見たとき、そのまま北極海の地図となって見えるということです。わかりますか？このことも、これに続く動画の中で、詳しく説明します。なお、冒頭で言いましたように、月が8個になっている点にも注意してください。28個です。いいですか？純粋単位暦の、つまり見かけ上の1ヶ月の月の日数は 29.5 日です。29.5 日です。もしこれを人間が作ったとするならば、29個、もしくは30個にしたはずなんですね。しかし、28個になっている。まあ、28ということはですね、宇宙から月の
一回転を見てる人だけがですね、地球をぐるっと回りますよね。それが28日ですから、宇宙から地球、あるいは月を見てる人のみがそれを知っているということですよね。28になっている点に注意してください。つまり、日本の考古学者たちが主張しているような、ただの模様ではないということです。さらに言えば、中央の北極の周り、つまり地球の周りを月が回っているということは、この道橋を作った人は、地球、球体説をすでに知っていたことになります。そればかりではありません。月がその地球の周りを回っていることを、この道橋は具体的に示しているんですよ。現在の私たちにとっては、小学生でも知っているような常識ですが、今から1700年ほども前の人たちが、どうしてこんなことを知っていたか、というようなことを、そういった、周りくどい言い方はやめます。この道橋に振り込まれた北極の地図は、地図を見ればわかるように、この道橋の地図は、この地球を遥か遠くの宇宙から見ることができた人、つまり、エイリアンによって書かれたものであるということです。月の数が28個になっているのもその、理由の一つです。ここが重要です。まだこの日本には、地動説も、地球球体説もなかった時代ですよ。ヨアンや月が地球を回る衛星などということをですね、知る由もなかった時代ですよ。どうしてこんな道橋を作ることができたか、もう一度ご自身の頭で考えてみてください。まだ繰り返しますが、この28個の月は時計と逆回りに回っていることがわかります。いいですか？よく見てくださいよ。左回りに満月から下弦の月、そして新月、そして上弦の月を経て、再び満月になっているのがわかります。この回り方は実際の月の運行の様子と一致します。あるいはあなたならですよ。前2番でもいいですけども、空を見上げて月を見たとき、月が地球をどのように回っているか、それがわかりますか？月が左回りに、北の情報から見てですよ。時計回りに回っているか、あるいは反時計回りに回っているか、それがわかりますか？わからないはずですよ。つまり、地球上にへばりついて生きている人間には、こうした事実は知る由もないことだということです。どうかそんなことも頭に置きながら続く動画をご覧になってください。が、最大の謎は実はこのことではありません。世の中には聖徳太子の地球儀と呼ばれる大パーツもあります。確かにそれには日本列島らしきものやアジア大陸らしきものが彫り込まれています。地球儀といってもそのように見ればそのようにも見えるというだけのものです。が、それでも大パーツは大パーツ。私が発見した道橋の中の北極海の地図は皆さんご覧の通り、地図というよりは立体写真です。繰り返しますが、浮き彫りです。どうしてこれは大パーツではないのでしょうか？つまりこの道橋一枚だけでも、古代、この日本を支配していたエイリアンの物的証拠ということになるのです。仮に100歩譲っても、それが錆による超偶然の一致ということであるにしてもですよ。では、28個の月はどうなりますか？どう解釈しますか ?28 個ですよ。もし人間が作ったら29個か30個になったはずでしょ。地球からどう見たって月がですね、1ヶ月で、28日で月が一周するなどということは、地球上の人間には知る由もないことなんです。大切なことは、私たち知らない事実が私たちの目の前にあるということです。しかも、ゴロゴロとある。が、私たちはそれに気がつかないまま、日々を無難に過ごしている。何事もなければそれで良いと。あるいは昨日と今日が同じであればそれで良いと、明日も今日と同じであればそれで良いと、何も気がつかなくともしないわけですね。あるいは気がついてもそれを頭から否定してしまう。あるいはさらに気がついても翌日にはすっかり忘れてしまう。私にはそれが謎だというのです。つまり思想をその都度積み重ねていかない。事実を頭の中で組み立てていかない。不思議だ、不思議だと思うだけでそこから前に進まない。自分で考えようともしない。その思考能力すらない。あとはお決まりの堂々巡り。人間が欠陥として持つ脳みその構造に起因していると私は考えています。が、私にはそれが謎だというのです。その一例として、こうした道橋に振り込まれた北極海の地図についての動画を皆さんにお届けします。あるいはあなたならこうした事実をどのように判断なさいますか？じっくりとご覧ください。なお、冒頭のウィキペディア百科事典の英語版にはこう書いてあります。道橋は中国で作られた、と。日本という言葉がどこにもありません。なぜ日本という言葉はないのでしょうか？あれはなぜそうなってしまったのか？あなたにわかりますか？あの、トライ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 文化、トライ人という言葉に私が原因はあると思います。これも考えてみればおかしなことですね。では続く動画をお楽しみください。Bye for now.
Hello, this is Hiroshi Hayashi, Japan. Disc mirrors as calendars. Here in this video, I show you again a disc mirror unearthed at Okinoshima Island, where more than 20,000 of treasure artifacts have been unearthed. Himiko's disc mirror is one of them. Japanese archaeologists claim that these disc mirrors are just mirrors, which have no further significance than just mirrors. Is this true? Can you agree? I just wonder if this is a mirror or not. Or, very frankly to say, this is not just a mirror. Ransuke-san, a friend of mine, has pointed out the fact that Azteca calendars bear a very close resemblance with disc mirrors in Japan in shape and in appearance. Here in this video, I would like to compare them to show you that disc mirrors are not just mirrors, as we have been taught by a Japanese archaeologist. 日本の考古学者は、銅鏡をただの鏡と位置づけています。が、銅鏡はただの鏡ではありません。私たちが銅鏡の裏と呼んでいる、その裏面部にこそ、重大な意味が隠されているのです。ここでは、沖ノ島で発掘された、卑弥呼の銅鏡を例に挙げて、それを考えてみます。なお、この後に、明治時代に、長持山古墳で発掘された銅鏡についての、その検証したビデオをつなげておきますので、どうかご覧になってください。それを見ていただければ、銅鏡がただの鏡でないことが分かっていただけるはずです。で、沖ノ島で発掘されたその銅鏡ですが、銅鏡についてのビデオは1時間20分48秒後からご覧いただけます。1時間20分48秒後です。その銅鏡にはメモリがしっかりと刻み込まれています。365、366、133という数字が浮かび上がってきます。365と366、わかりますか？もうわかりですね。で、133というのは何かということですけども、133というのは 19×7。つまり、作算当時から作算当時までが19年。それを7回繰り返して、小と言います。つまり、133年ですね。で、古来より政権も133年続いて初めて安定したと見られていました。盛大な祭りが執り行われました。133という数字はそういう数字です。そういった数字があの卑弥呼の銅鏡の中に刻み込まれていたのです。そういった事実をこれから皆さんにお見せしますので、このビデオを見て皆さん自身が確認し判断してください。大切なことはご自身の目で確認し判断することです。今ではこうしてこのようにして私たち自身が古代の謎を検証することができるようになりました。あとはこうした事実をもとに統合的な理論を組み立てていくことです。それともあなたは今まで通り謎の迷路の中で右往左往し続けますか？で、今皆さんにご覧いただいているのがアステカカレンダーと言われているものです。ランスケさんが紹介してくださいました。で、こうした、アステカカレンダーを見ているとですね、日本の銅鏡とは逆に、よくもこれだけそれぞれの、部分ですね、に意味を、つなげたものだと感心します。が、同時にそれはですね、裏を返していますと、私たちが銅鏡と言っている、そして裏と言っている、飾りと言っているその部分にですね、同じように重大で重要な意味が隠されている。というふうに私は判断しましたが、皆さんはどうでしょうか？もう一度このアステカカレンダーを見てください。で、このアステカカレンダーと、私たちがですね、銅鏡と呼んでいる、鏡と呼んでいる、あの銅鏡の裏に、彫り込まれた模様と比べてみてください。何も劣らないんですね。いいですか？結論です。これがアステカカレンダーです。右下が銅鏡です。
精緻さにおいては、日本の銅鏡は一歩も引けを取らないんですね。が、しかしこの日本では、この裏の模様はですね、ただ単なる意味のない模様というふうに片付けられています。怪獣であるとか、まあ、人物像であるとか、その程度の解釈はしていますけども、それ以上の解釈が、まあ、していないと言いますか、されていないんですね。私はそれがおかしいと言っているんです。右下は、犬山市の古墳で見つかった銅鏡です。これらは本当にただ単なる飾りなのでしょうか。正確に言っていますか。刻んであるのがわかります。ということで続くビデオをご覧いただけますと、銅鏡がただの鏡でないということが、を皆さんにも分かっていただけると思います。どうかご覧になってください。ランスケさん、どうもありがとうございました。バイ。Hello, this is Hiroshihayashi, Hamama City, Japan. An alien's terrestrial glove, a map of the Arctic Ocean sculpted on a dōkyō or a disc mirror which was unearthed at Nagamuchiyama Kofun Mount, Osaka, Japan. Now it is in Boston Museum of Fine Art, Massachusetts, USA. 銅鏡です。この銅鏡はエイリアンによって作られました。その証拠はこの銅鏡の中にあります。ここに28個の月が並んでいます。月の見かけ上の公転周期は 29.5 日。もし人間が作ったのならば、29個か30個の月を掘ったはずです。しかし、ここには28個の月があります。つまり、月を宇宙から見ることができる人のみがそれを知っていたということになります。左上が満月です。右下が新月ということになります。そして28個の月が並んでいます。回転は逆ですけども、時計と反対回りに回りますと、下限の月、上限の月、形も一致します。そして実際の月の動きとも一致します。もう一度その動きを見てみます。下限の月になり、上限の月になるというわけです。そして満月という動きになります。左が下限の月、右が上限の月、形も同じです。すなわち、この銅鏡は、少なくとも人間によって作られたのではないということになります。実際の月の動きを見ていただけます。地球です。この地球、北極上空から見ますと、月は時計の針とは反対に回ります。先ほどの、いわゆる、まあ、銅鏡に振られた月の動きと一致します。で、皆さんにこれから北極海の地図を見ていただきます。銅鏡には北極海の地図が正確にと言いますか、写真のように彫り込まれています。左が銅鏡に彫り込まれた北極海の地図です。右が Google Earth 上での実際の写真です。順に比較してみてください。なお、左の銅鏡はですね、明治時代に長持山古墳から発掘され、明治時代にアメリカへ渡ったそうです。大阪府の教育委員会の方に話を聞きましたら、まあその当時ですね、正確にこの銅鏡の模様をですね、絵にして描き留めた人がいたんですね。で、その絵と、ボストン美術館にある、その銅鏡と比較してみましたら一致した。ということで、左の銅鏡は明治時代に日本から流出した銅鏡だということが分かったそうです。で、現在それは、アメリカにあるわけですね。まあ、こうして比較していただくとわかりますように、正確にと言いますか、今言いましたように、写真のように正確に、左の銅鏡には北極海の地図が描かれています。驚くべきことに、川、それから島まで描かれています。
注意していただきたいのは、特に色の濃い部分、黒い部分は海氷あるいは氷というふうに考えています。ここに島も彫り込まれています。この左の東京は今から1700年前、卑弥呼の時代に作られたと言われています。シベリアの川場で掘り込まれています。ここにも川がありますね。後でもう一度皆さんにお見せできると思います。このように左の東京は、まあ地図というレベルを超えているわけですね。が、しかし、ここで大きな謎が生まれます。左の東京は球体です。直径が38ミリしかありません。そして、真上から見た写真と北極海の地図が一致するということはですね、特殊な方法でこの地図が作られているということになります。すなわち、まあ上が写真だとしますよね。そして、まっすぐ垂直に下へその映像を落とし込んで、そして地図を作ったということになります。これは人間の持っている地球儀とは全く違った方法ということになります。人間の持っている地球儀はこのような作り方をしません。人間が持っている地球儀は、まあ、球体をですね、包み込むようにして、そしてそれぞれの、まあ、接線に対して垂直に絵を落として地図を作ります。が、左の銅鏡は、そうではなくて、まっすぐ垂直に上から画像を落として、そして球体の上に地図を彫り込んだということです。ですから、現在、この銅鏡を真上から見ますと、そのまま北極海の地図となっています。まあ、人間には考えられない方法で、この地図が作ってあるということですね。で、まあ、細かい部分を検証してみますと、この部分を拡大してみます。まあ、中心が光っていますし、上の左の端に見える黒い部分は、これは穴です。まあ、紐、糸を通すための穴だと言われています。先ほども言いましたように、特に色の黒い部分は氷というふうに考えて、ください。そうしますと、謎が解けます。これでわかりますね。今、シーアイスと書いた部分が氷ですね。この赤い部分も氷です。それを、通り抜けれていますか。それを、こう、外して、海岸線を追いかけてみてください。先ほど言いましたように、わかりますかね。川の位置まで書き込まれていますね。川と言いますか。湿地帯のようになっているところですね。で、島もあります。今度はこの部分です。まあ同じように掘られているわけですけども、やや見にくくなっているかなという感じですね。で、錆だというふうに主張なさる方がいらっしゃいますけども、銅鏡何枚か見られますと、錆か錆でないかぐらいの区別は簡単につきますので、見たことがない人が錆だなどとは言わないでくださいね。で、明度を上げてみますと、陸地が緑っぽくなります。何か特殊な仕掛けがしてあるようにも、私は感じます。で、黒い部分、氷の部分は黒いままで残るんですね。そして左の上が、先ほど言いました、穴です。ということで、まあ、この銅鏡はただの銅鏡ではない。北極海の地図が描かれている。しかも1700年前、卑弥呼の時代、28個の月があるということになります。すなわち、この銅鏡は人間ではない。すなわち、エイリアンによって作られたということになります。もう一度繰り返しますが、直径は38ミリです。ピンポン玉と同じ大きさです。そこにこのような地図が彫り込まれています。では続くビデオをどうかご覧ください。Thank you very much for watching and see you again next time.
Bye for now. Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamamatsuri, Japan. Dokyo disk mirrors as lunar calendars. 同郷は単位暦万年カレンダーだった。同郷は本当に鏡なのでしょうか？私は何度も問いかけてきました。これは明治時代に長持山古墳から出土され、そしてアメリカに渡った同郷です。現在はマサチューセッツ州のですね、ボストンミュージアムファインアーツに収蔵されています。この、まあ同郷の特徴はですね、中心部に北極海の地図が描かれているということです。で、まあこれを精査していますと、精査すればするほど似ているとか、そういう風に見えるとかというレベルを超えて同じなんですね。しかも上の銅鏡は直径が38ミリ、ピンポン玉の大きさです。そして浮き彫りなんですね。で、特に注意していただきたいところは、上の銅鏡の、まあ、地図の中でですね、特に黒い部分は海氷もしくは氷と思われます。で、その部分を除いて精査してみてください。そうしますと、まあ、ロシア側のですね、川の、まあ、様子、湿地帯の様子まで一致します。で、まあ、考えてみればおかしなことなんですね。何がおかしいかというとですね、まあ、私たちが考える地球儀とは違いまして、広角レンズで撮って、それを上から焼き付けたのが上の、いわゆるその、銅鏡に彫られた地図だということなんですね。というのは、左下の、その Google Earth 上で見たその地図はですね、ほとんどその、なんて言いますか、視点をずっと上上げたんですけども、銅鏡のように、なんて言いますか、球体に近いほどまでの、距離まで上げることはできないんですよね。ですから、まあ、ある程度上げたところで、平面で、に近い形で切り抜いて、平面じゃありませんけどね、に切り抜いて、まあ、精査して、それがこのように一致するということは、銅鏡の鏡っていうのは、まあ、ある種の、まあ、特殊な方法で撮影され、それを特殊な方法で、まあ、銅鏡の中に焼き込んだものだということになります。まあ、この長持山古墳で出ましたこの銅鏡は、ただの銅鏡ではないということですね。ということを皆さんに最初に確認していただきたいために、このような、まあ、ビデオを、まあ、見ていただいています。まあ、これ上が、左上が今度は、銅鏡で、右下が、実際の Google Earth で捉えた地図なんですけども、極めて酷似してます。酷似というかもう同じですね。ということを皆さんご自身でご確認ください。そして海の中の海底の様子まで掘り込んでやると。で、ただ、グリーンランドだけはですね、形が違うんですよね。で、グリーンランドという、島はですね、氷の重さで、地表面が2、300メートル下に、沈んでるんだそうです。で、まあ、よく精査してますと、川、湿地帯というかどうかわかりませんけども、この緑のところがですね、こういうふうに掘り込まれているということなんですね。そして島の位置、形も同じであるということです。まあ、ただのその鏡、まあ、銅鏡、鏡ではないということですね。ピンポン玉の大きさですよ。38ミリ測ってみましたら。小さいんですね。で、これがその銅鏡の中心部にある北極海の地図です。で、何度も精査してか調べてきたんですけども、これはもう最初に発表してから2年近くになります。で、こうして比べていただくとわかる。まあ、ちょっと写真の画像が悪いんですけども、このように、まあ、比べてみますと、同じなんですね。もう、同じのものは同じというしか言いようがありませんが、皆さん自身でご確認ください。というのは、ということはですね、この銅鏡はただの銅鏡ではないというふうに、まあ私は判断しています。で、この黒い部分が氷だ。これが初めわかんなくてですね、部分的に合わないところがあったんですけども、特に黒い部分は、氷だということですね。まあ、それは明度を上げてみますと、氷の部分はブルーになるんですね。そして、陸地の部分は黒くなるんですね。ということは、何かの細工までしてあった可能性があるんですよね。その、明度を上げるといいます。ここで上げましたね。そうしますと、氷の部分は、ごめんなさい、逆ですね、黒くなって、陸地の部分はグリーンになりましたね。ですから、何かしらそういった細工もしてあるのかなって、もうこれは私の、まあ、そういうふうに思ってるだけですけどもね。まあ、皆さんご自身で上の
銅鏡と右下の実際の地図を見比べてみてください。全体の輪郭ももちろん似てますけども、なんて言いますか、それ以上に細かい部分も似てるじゃなくて同じだということですね。で、グリーンランドがその下に来るんですけど、グリーンランド、この黒い部分が、銅鏡の左のね、下の、このカブトムシのような形をした、これが何かということはわからないんですね。ここだけが合わないんです。どうしてこういう形で表現されているのかってことなんですけどもね。まあ、銅鏡の方にはこうした穴が開いてますから、その、穴を無視するわけにはいけません。ということで、まあ、続く、この中でですね、もう一つ踏み込んで考えてみたいと思います。銅鏡はカレンダーであった。まあ、この、大変難しいんですね、この謎解きは。何度もやってますけども、はい。これはまあ銅鏡ですけども、まず中心にですね、ここに、半円のものがぐるっと並んでますね。これ上の方が大きくて、下が小さいことに注意してくださいよ。そして28個並んでいます。で、これは何かというと、当然月ということになりますね。真ん中が北極、地球ですから。北極海を表した地球儀ですからね。そしてこの上がフルムーン、満月。そして下が逆に、これは上限の月ですね。そして今度は左下が下限の月で、だんだん小さくなっていくときは、なるわけですね。そして下が、新月ということになります。で、28個の月になっているということですね。で、まあ、これで、まあ、模様でないということは皆さんにも分かっていただけたと思います。で、これを月だと。そういうふうに、まあ、断定していいですね。で、まあ、忠実に満月から新月までを描き込んであるということです。もう一度確認しておいてくださいね。大きな円と円というか、小さな円。そして、書いて。それで周りにですね、30個の、漢字が、書き込まれています。で、これを30個、こうってことは、ま、数えてみますけども、部分的に分かりにくいと、この図では分かりにくいもんですから、大きくして調べましたですけども、全体に、まあ、こうして、その間隔がですね、ややこう微妙に違っているところも気になるんですけどもね、何かしらのこう、まあ、上が、まあ、中心が北極海の地図だとするならば、周りはその北極海から見たそれぞれ各地の、まあ、人間の生活の様子を表したものではないかなということで一度調べたことがあります。それでこうして、ま、見てきますと、周りにこう、メモリが刻み込んであるんですね。この黄色の円の下がですね、360本の線があります。そして上が117個の三角形が彫り込んであります。この黄色い線の内側ですね。で、28の月。そして、30の、漢字が彫り込んである。30という数字ですね。そして360の、これがまた不思議なんですね。卑弥呼の時代に潮が360度と決まってたということになりますからね。そして117、9×13、あるいは 3×3×13 という数字がここで出てくるわけです。で、28は、これはもう、いわゆる月の、いわゆる宇宙から見た公転周期ですから人間が知るはずもないんですよね。見かけ上の公転周期は 29.5 ですからね。私たちが知っている純粋太陰暦で使うのは 29.5 ですが、しかし28という数字をなぜ卑弥呼が知ってたか。まあ言うまでもないことですけどね。そして 30×12 は360というふうに、まあ数字がいろいろと並んでくるわけですね。で、特にこの中で必要な数字を拾ってみますと、やっぱりこう 28×13 が364という1年の日数に、まあほぼして同じとなるということなんですよね。で、もう一つで私はこの銅鏡をですね、バラバラにしてみました。中心部を取って、そして、その次の、まあ、漢字の部分を取って、そして、その次の細かいメモリの部分を取って、そして最後に、まあ、周囲の117の三角形の、まあ、メモリですね。で、これをですね、まあ、いろいろと、まあ、調べてみたんですけども、これはやっぱりこうしたその円盤状のですね、ディスク状の、まあ、くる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 回転する、いわゆるまあ、計算機的な使い方をしていたというふうに、もう2年ほど前に結論出しました。ただし、銅鏡はですね、まあ模型だということですね。これはエイリアンは実物は絶対に渡しませんからね。模型を渡すわけです。で、その模型を、まあこうして作り込んだわけですね。そしてまあメモリがあると。そしてそれをですね、まあ中心に、まああるいは中で歯車のようになってたかもしれません。そしてこうしてこの中心に28個の月を置き、周りに 13×7 のメモリをつけて、そしてくるくる回すことによって1日ごとに回すことによって、周りも連動して動いていったのではないかというふうに、まあ仮説を立てています。
で、まあ、同居はカレンダーとしての同居であったと。まあ、そういうふうに考えているわけですね。そして 28×13 は364、プラス1で365になります。ですから、この同居に振り込まれている1年の月数は13ヶ月ということになるわけですね。1ヶ月は28日、そして1年は13ヶ月で計算しているわけです。こうして、まあ、回しながら使ってたってことですね。まあ、こういうふうに、まあ、くるくるってわけじゃありませんけどね。1日ごとに回しながら、そして、まあ、カレンダーとして、同居を使ってた。その模型が今に残っているというふうに私は考えています。さらに、この、まあ、なんて言いますか、追加的証拠を考えてみたいと思います。Thank you very much for watching and see you next time. Bye! Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. Today's story is about the mystery of the disc mirror.Who are they and where are they from? In Japanese, 皆さんこんにちは。長持山から、古墳から出ました東京について最後の謎が一つ残っています。これがその、いわゆる東京なんですけど、中心部には 3D フォトグラフテクノロジーを使って掘られた地図が描かれています。北極の地図です。で、この、まあ、同居についてですね、その周りにこの人間か、それとも人間でないのかわかりませんけども、人が描いてあります。これは一体誰なのか、ということを今日は結論を出しておきたいと思います。その前に、おさらいになりますけども、これが、長持山古墳から出ました、いわゆる、まあ、3D マップ、なんですね。上が東京です。下が実際の、北極周辺の地図です。で、ちょうどその北極点の位置も同じなんですね。そして、まあ、同じような繰り返しになって辛いんですけども、まあ、もう一度ちょっと見ていただきたいんです。ここに、特に黒い部分はこれ氷ですね。で、こういうふうに比べてみますと、まあ、同じというレベルを超えて、なってますかね。写真なんですね。上は要するに。これ上同居なんですよ、皆さん。それで、ただアイスランドとかグリーンランドだけがですね、形が違うんですね。で、最近新しい研究がどんどん発表されまして、このグリーンランドはですね、氷の重さで2、300メートル水面下に沈んでるんだそうですね。そして形も変えてるということが最近分かってきました。まあ、それは別としまして、このグリーンランドを除きまして、あとは皆さんご覧になっている通りですね、同居にはですね、なんとロシアのですね、川や湿地帯まで掘り込んである。そして、北極海の、まあ、ある海底の様子まで、掘り込んであるんですね。ということを皆さん注意してみてください。で、こう、明度を上げまして分かったんですけども、この、特に黒い部分は、氷であると。そうしますと、島の形、位置も同じになってくるわけですね。まあ、これ海底の部分を今表しているんです。真ん中に同居の方は、線が見えますね。これもう少し暗くするともっとはっきりわかるんで、ちょっと今明るくしてますので、見にくいかもしれませんが、まあ、こういう形で、この同居とですね、北極海の地図が一致しているということなんです。これが今から1700年から800年前に、作られた銅鏡ですよね。ここに海底の様子が出てるんですけども、位置が少し違うんじゃないかと思われる方もいらっしゃるかもしれませんけども、Google Earth の方は広角じゃありませんのでね、銅鏡の方は非常に今なってますが、ちょっとこう変わった広角レンズで、撮ってますね。ですから、Google Earth の方は、いわゆる、まあ、北極海の周辺の地図から切り抜いたわけです。ですから、周辺部は、同居の方はぐーんと中へ回り込んでますけども、Google Earth の方は、回り込むところの手前で、切り取ったもんですから、その辺はちょっと、見間違いやすいところです。で、これが、長持山古墳から明治時代にアメリカに渡り、今現在はアメリカのボストンミュージアムにあります。そしてこれが、まあ、同郷と実際の地図を比べてみた、見ているんですけども、まあ、調べれば調べるほど何度もやっぱり精査してみたんですね。まさかまさかと思いながらやったんですけどね、
皆さんご覧になっている通りです。で、これが合わなかったんですけどね、黒い部分が、この特に黒い部分ありますね。それが氷だと、今のちょうど下あたりですけども、分かってからは、綺麗に合いました。ですから、どういうわけかわかりませんけども、海氷ですね、いわゆる氷があるんですけども、その、特に黒い部分を取り除いてみますと、陸地のラインと同じになっていったわけですね。特に中心やや右、まあ右寄りというか、ところです。これ今アイスと書いてあるところなんですけども、このアイスの部分を取り除きますと、まあご覧になっている通りなんですから、もう大パーツを超えてるんですよね。しかもそれが同郷に掘り込んであって、3D で掘り込んであるというのも浮き彫りなんですよね。そして、中には錆びた錆びたというふうに主張する方がいらっしゃいますけども、同郷見られた方ならわかると思いますけど、錆びじゃないですよ、これは。まあ、否定主義者の人はね、もう、サビだって言って、もうそれで終わってしまうんですけどね。サビかサビでないかぐらいの区別は私にもつきますし、そんなことは10枚、20枚も同郷をね、の写真を見比べれば簡単にわかることですよね。はい。まあ、サビのあるはもちろんだからこの同郷は特にこの銅の純度が高いせいなんでしょうか。ほとんどサビがないですね。はい。真似して、あと、後世にね、後になって、まあ、真似して作ったような、銅鏡はですね、サビも多いですから、いわゆるその、粗悪品って言いますかね、ということで、サビも出てくるわけですけども、この銅鏡は不思議なことに、サビがほとんどないんです。サビらしいところがね、はい。ということで、そういうこともちょっと考え合わせながら、この銅鏡の 3D マップと、この、比べていただきたいと思うので、です。で、今日はですね、この続きはこの、最後につなげておきます。で、今日はですね、ここに出てるのが誰かということなんですね。人間なのか、人間でないのか、あるいは、ってことで、ちょっと遠回りな、今日は説明で、基礎的な部分から、皆さんに説明したいと思うんですけども、ここに書いてあるのは、まあ、人間なのか、それともエイリアンなのか、それとも、誰なのかということを考えてみたいと思うんです。一応結論を出しておかなくちゃいけませんので、まあ、ちょっと遠回りなっていう、まあ、ビデオになるかもしれませんけども、まあ、見ていただければ嬉しいです。で、これが先ほど言いました、中心に北極が掘り込んであるわけですね。こういうふうに、まあ、人間らしきものがこう掘り込んであるわけです。で、これは誰かということなんですよね。まあ、どういう人たちなのかって、一見するとみんな同じ人に見えるんですけどもね、ひょっとしたら違うんじゃないかという可能性もありますから、今日は調べています。で、人間はですね、上を北極、下を南極に 見ますよね。ところがエイリアンはね、逆なんですよね。南極を上に見るんです。そして北極を下に見ますね。証拠があるかっていうのをおっしゃる方いらっしゃいますよね。ちゃんとありますからご安心ください。中国ではですね、北の財政、南の支点って言うんです。いわゆる南が天で、北が下だということです。これは皇帝大学、エソモンに出てる、五運行大論編に出てる記述なんですね。で、まあ、こうしたことが書いてあるわけですけども、視点ということは、古代中国、いわゆるエイリアンによれば、これエイリアンによって書かれたという証拠を証明いたしますけども、上が南なんです。下が北なんです。ですから人間の見る南北と逆なんですね。ということをちょっと皆さんにしていただきたいものですから、これは私が古代大家、祖門のね、五運行大論編を、解読して、いわゆるイラスト化したものです。いわゆる血印が上の時は上が何々ということを書いてあるね。太陽の時は上が太陽だということを示しているわけです。で、これをですね、この記述通りに、回転させてみますと、いわゆるこれは北から、財線からですね、南の方を見た時の、地球の動きを説明しているわけです。皆さんご存知の地球の回り方と一致してますね。北から見ると、時計とは反対回りに回るわけです。ですから、朝は東からやってくるわけですね。太陽は東から昇るわけです。ぐるーっとこういうふうに一周しますよということを、実に回りくどい言い方で、五運行大論編、祖門は説明しているわけです。現在、この、原本はですね、京都の仁和寺にあります。中国には残っていません。11世紀に王彪という人がズタズタに書き改めましたので、この部分はトンチンカンな文章になっています。こうしてぐるぐる回ってるわけですね。で、これは南から、
こういうふうに、上、こっち、手前が来たってことですね。で、皇帝はどうと、天地の動静はどうかと、気迫は答える。上の視点は右転し、下の財政は左転し、左右から364日でまた元の位置に戻りますというふうに、答えてるわけですね。これで説明できましたね。こんなこと知ってるのは地球がね、球体で回ってること知ってるのはエイリアンです。ということで、まあ、人間が知る由もないんですから、その当時は、中国は外天説か根天説ってのがありましたけどもね、あくまでも天動説です。で、これは、北極の位置なんですね。そして、この位置がどこかということを調べたかったんですね。まあ、4つの点がありますから、この4つの点がキーポイントになりますから、4つの点から、つないで調べてみましたんですね。で、上が、今いた点です。そして同じ、ほぼですよ。これちょっと正確には取れませんので、ほぼ同じ位置に線を引き、今度は右下の方に線を引いてみました。するとですね、驚くなかれこの線がですね、この上を A としますね。そしてこの、同居に書かれた4つの点をつなぎますと、この位置が浮かび上がってくるわけです。B なんです。この、先ほど言いました反対方向はどこ行くかって言いましたら、もう、これは本当に度肝を抜かれましたんですけども、イギリスの、今のね、エイブベリーもしくはストーンヘンジあたりを指し示しているということが分かりました。なわち、同居で示されている上部はですね、上はですね、まさに、ストーンヘンジもしくはエイブベリー。これはエラーの範囲に入ってますからね。もう一度説明しますね。この線です。この線を下、右下へ行きますと、ここのあたりですね、矢印の先あたりに、エイブベリー、もしくはですね、ストーンヘンジがあるわけです。となってきますとですね、B を上に持ってくる。ということが、まあ、正しいということになるわけですね。すなわち、この同郷はですね、イギリスを上にして書かれている、まあ、掘られている、地図だということになるわけです。まあ、同郷、先ほどちょっと説明ちょっと不足だったかもしれませんけど、同郷には4つの点があります。今言ったね。まあ、これずっと調べてみますと、今どこから対比値がこの辺にあるということを、大体ですよ。ここに、ピョーティーワーカンがあるということですね。そしてこれがサーペントマウンドはここにありますよってことは、この位置はそれほど重要じゃありません。要するに、この6分割された点はですね、地球のそれぞれの位置を示しているということなんです。じゃあ、ここに書かれているこれらの人々は誰かですけども、まあ、簡単に考えればですね、それぞれの地方の人を表しているって考えるのがまあ自然ですよね。また、私はそのように考えました。で、こう並べてみますと、じゃあ、これはヨーロッパ人、ヨーロッパ人で、で、下の方がアジア人で、そして右の方、右下の方がサウスアメリカのインディオで、マヤとかインカ人ですね。そして上が北アメリカのインディアンたちかなと思ったんですけども、どうもそうでもないような宇宙服を着ているような感じなんですよね。これみんな。ヘルメットをかぶってるような感じがしますでしょ。同じ人に見えるんですね。で、これ私たちは人間だとか、帽子をかぶってるんだとかって言いますけども、どうもそうでもないような感じがするんですね。ただ一つ、重要なことはですね、この同郷はエイリアンによって作られているということなんです。もう一度簡単に説明しますと、周りに月が掘り込まれているの分かりますか？新月から満月まで大きさが違っているの分かりますね。28日、このあたりが新月です。28、29の部分がね、28の月が描かれているということなんです。月の公転周期が 28. 点いくつかということを知っているのは、実はエイリアンなんです。人間はそんなこと知る由もないんです。見かけの月の満ち欠けを持って 29.5 日という数字出してますけども、28という数字を知っているのは、まさにエイリアンだけだったんですね。月の公転周期を正確に知っているのは、それは宇宙から見ることができたからです。ということで続くビデオをお楽しみください。Thank you very much for watching and see you again next time. Bye!